ピコちゃん、ゴロゴロだね。ゴロゴロ。気持ちいい。はい。ピコ。ごじょごじょだね。ごじょごじょごじょ。気持ちよさそうだね。うん。ぶっちゃん。日当たって。うん。はい、終わり。変な声。ぶっちゃんたまに変な声になるね。痛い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 。うん。最後までご視聴ありがとうございました。コメント、いいね、チャンネル登録ぜひお願いします。